さんある資格も分類すると7つになりました。先生ビジネスプロデューサーの五十嵐和也です。今回は資格で食う、そのテーマでお届けしています。よく聞かれる、具体的に何の資格取ればいいですか、これがよく聞かれるんですよ、これ、ね、実際に世の中資格っていうのもめちゃくちゃ種類があります。なので、これ多分全ての資格もちろん役に立つとは思うんですが、特に僕が支援してきた中で、この資格たくさんの人が持ってるなっていうのがあるので、それをねちょっと列挙しましたので、それをちょっと今から説明していこうかなというふうに思うんですね。なので大きく全部ね6種類6分類あると思ってみてください。これはあくまでもこういう資格を持っていたからうまくいったっていうわけではなくて、うまくいっていた方が結果として持っていた資格が多かったっていう例ですよ。一つ目は IT 系です。これ例えば、高度情報処理技術者という国家資格だったりするんですけど、例えば、IT ストラテジストとか、そういう IT 系の資格から、あとは IT コーディネーターっていう資格、あとは最近だったらウェブ解析士なんていう資格は持っている方は結構多いですね。はい、あと、マイクロソフトのアプリケーションを、知識証明として、MOS っていうですね MOS という資格を持っている人も結構多かったりもしますね。それがトレーナーとかで飯を食っている方も結構多かったりはしますね。でそれ一つ目 IT 系、二つ目は語学系ですね。語学系、例えば TOEIC、TOEFL みたいなものからですね、あと英語だけに限らず各国の言語の検定があったりします。例えば、実用イタリア語検定とかね、イタリア語僕全く喋れないですけど、そういう資格が他スペインとか、いろんなところあったりする、そういうところはね結構活かして仕事に備えている方が結構多かったりするね。3つ目が、ビジネスによってきますが法律、経理、金融系ですね。例えば弁護士さんとか、あとは司法書士、あと行政書士、あと弁理士さん、弁理士さんって便利屋さんじゃないですよ、商標とか特許とかね、知的財産系の資格です。あとは、税理士さん、会計士さん、あと簿記とかもね持ってる方も結構いますし、あとは証券アナリストとか、あとファイナンシャルプランナー、FP 技能士みたいなことをお持ちの方も結構多かったりしますね。こういう方々かなり活躍の幅が広がっています。4つ目、今度は経営労務系ですね。例えば僕が持っているような中小企業診断士とか、あと MBA とか、こういう類のものからですね、あとは社会保険労務士みたいなものや、あとは技術士という資格、あとは、産業カウンセラーとか、キャリアコンサルタント、キャリコンですね、これ国家資格になったばっかりですが、キャリコンとか、あと多いのは ISO という、そういうような分野の資格を持っている方も結構多かったりはしますね。5つ目の分野、それが不動産系ですね。やっぱ不動産って動くお金が大きいので、そこの資格を持って活躍されている方も多かったりします。例えば不動産鑑定士とか、あとは土地家屋調査士みたいな市場系の方、あとは宅建士とか、あとは建築士さんとかね、あとインテリアコーディネーターとか、あとマンション管理士のような資格を持って活動している方も結構多かったりはしますね。そして次、6つ目ですね、これが医療福祉系の方の資格ですね。これはお医者さん、医師、ドクター系の方から、あと薬剤師、あと看護師さん、といったものから、あと柔道整復師と言われている、方とかですね、あと鍼灸師、ですね、あと整体師さんとか、あと理学療法士、あと歯科技工士さんとか、管理栄養士、あと臨床心理士や公認心理士っていうのもお持ちの方も結構多かったりしますね。あと医療福祉系という意味では社会福祉士、こういうものを活用してどんどん独立開業している方も結構多かったりしますね。こういう6つの分野がメインなんですが、あとプラスアルファというところで、この生活サービス系、これ
7個目ですね、ごめんなさい、7個の分野があります。はい、これが生活サービス系、これはいろんな資格がありまして、例えば、ソムリエなんていう資格をお持ちの方から、あと美容師さん、あと色彩検定とかインテリアコーディネーターのような生活密着型の方、あと整理収納コンサルタントですとか、あとカラーコーディネーター、あと多いのがアロマテラピーの資格をお持ちの方も結構多いです、あとは茶道の、教授の資格をお持ちとか、ヨガティーチャーを持つとか、あとはコーチング系の方とか、そういった資格ですね、はい。こういった生活サービス系の資格をお持ちの方は、本当密着、生活に密着した商品サービスを提供しているという方も非常に多かったりはしますね。いろんな資格ありますが、どういう分野に興味があるか、それによって自分自身が目指していく方向性っていうのが変わるかもしれません。で、現実的な話をすると、実際自分自身で資格を持って事業をやっている方って、複数の資格を持ってそれ独自の組み合わせで仕事してる方結構多かったりするんですよ、っていうのは私たち、先生業とか、資格業をやってる方ってお客さんから選ばれなきゃいけないんですよね。でもその選ばれをするときに一つの資格だけだったらライバルいっぱいいるじゃないですか。でなかなか違いが出なかったりする。例えば税理士さんとか日本で何人ぐらいいるかってご存知です、今ね7万9000人もいるんですよ。はい、でその中で税理士ですって言っても他との違いそれだけだったら出ないので、例えば経営系の中小企業診断士組み合わせてますとか、あと不動産系の資格持って相続対策に私強いですってやってる方とか、そういう組み合わせがですね、やっぱ長くビジネスをやっていく上では選ばれ続ける秘訣なのかもしれませんね。今日の授業はここまで。続きはぜひまた別の動画を楽しみにしてください。この動画役に立ったなと思ったらぜひね、チャンネル登録してもらったら嬉しいです。高評価もお願いします。それではまた会いましょう。